try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. 今日は今妊娠8ヶ月に入ったのでベビーグッズを買いに来ました。マレーシアのベビーグッズはだいたい調べたんですけど、まず第一候補がイオンで、二つ目にマレーシアのベビーブランドのマザーケアで、もう一つハッピーキット、ちょっとなんていうのかわかんないんですけど、ハッピーキットっていうお店があって、そのお店が意外と日系の商品が多いらしくって、そのイオン、アザーケア、ハッピーキットの3つで今日は買い物しようと思います。で、イオンとマザーケアは結構あの事前にリサーチしてて、どんな商品があるかっていうのは見てるんですけど、あのハッピーキットはちょっと今回初めて行くので、先にハッピーキットに行っていろいろ日本の製品を見た後にマザーケアとイオンで買い物していこうと思います。ありました。まず1点目、ハッピーキット。あ、こんな中に入ってるってことは結構高級なんだろうね。ね、多分ね、ハッピーキットかハッピーキドかわからないけど、読み方は見るからにちょっと高級っぽい。あれじゃん。あ、スプリング。陳列がだってもう高級そうな陳列だもん。可愛いんだよね。クジラのマークが印刷されて。そうそう。いろんな柄が。いろんな柄か。これほらグリーンの。なんかあれないかな。あ、これこれこれ。うわ、スイカとかも可愛い。あ、写真撮る用だね。なんか。ねえ、なんか毎日こんなの作ってたらね、もったいないよね。ちょっともったいない。持たないよ。結構あれだね、こうブランドごとに並んでるって感じ、ね、哺乳瓶は哺乳瓶じゃなくてブランドごとにいっぱいある感じ、ね、なんか比較はちょっとしにくいかも、うんうんうん、このブランド欲しいって決めてる人はとってもいいかもしれない、うん、マレーシアはね、こういろんなヨーロッパ系のとかさ、アメリカ系のとかいっぱいあって、おっ、いいよね、フリッチェルじゃん。ピッチェルってなんか日本っぽくない名前は。でも日本メーカーだ。あ、そうなんだ。うん。あ、でもほんとちょっとだけだね。これ離乳食系のね。うん。かわいくない？乾かすやつ？哺乳瓶乾かすやつ。すごいなんか。双子ぐらい。ポップだね。じゃない？このグレーなやつがかわいい。あ、来た。ピジョン。ピジョンね、やっぱさすがピジョンだよね。日本だとほとんどもう哺乳瓶の、なんだっけ、哺乳瓶のシェア率8割だ。ピジョンすごい、強いね。すごい。でもこれちょっとイオンの方がたくさんあったかな。カラフルなのもあるからね。そうね。子供らしい会社。めっちゃ可愛いよ。まあちょっとこういう色合いはね、なんか韓国っぽく最近は感じるよね。ね、淡い単色カラーみたい。やっぱこうさ、ほら日本のよりさ、車輪がめちゃめちゃでかいよね。最近あるんじゃない、日本の。どうなんだ。こんなタイヤみたいなごつい、タイヤ？車のタイヤみたいなのある？これ3500。革張り。やっぱこう、革張りとか高いの。革張り、すごいね。カチッとして360度。あー、で3万ぐらいだね。かわいいね。こっちです。はい、マザーケア。マザーケア、マレーシアのブランドです。マレーシアのブランド、マレーシアのベビー用品を
フィール中が本当だ。あ、でもメンバーエクスクルーシブ、メンバーになるか、メンバーになるか。アザケアはなんかちょっとなんだろう、おしゃれ系だよね。おしゃれ系か、かわいい。これかわいいね、淡い色で。そう、かわいいね。マミー、You are my world だって。ダディもあった。ダディ、I love you。マミーとダディはやっぱセットにして、検査、コンフリクトが起きるかな。でもマレーシアはこのね、前開きがね、少なくてね。ああ、本当だね。全部前開きじゃない。そう。前開きのやつで、あのもうすでにユニクロで何枚か買ってるんだよね。この辺下着が 30% オフ。あ、しかも前開きやん、うん、しかも襟が可愛いね。なんかしっかりしてるね、生地が。あれみたい、なんつうんだっけ、こういうの、スカジャンじゃなくてジャンパーみたいな。え、わかんない。可愛いやん、この襟がこうなってる。なんか半袖じゃないの、暑くないのかなって思っちゃうけど、どうなんだ。ピジョン、ウォータージェル。あれ、洗うやつがないね。ローションばっかりだ。なんかボディウォッシュ系が海外は、日本だと泡タイプがもうめちゃめちゃ人気なんだけど、海外はね、泡タイプがね、少ないんだ。これとかね、全部こうリキッドタイプの。うん。泡タイプの方がこうほら優しそうじゃん、お肌に。赤ちゃんと。そうね。だからうちも泡タイプがいいんだけどね。あ、ちなみにここうちのおむつ、なんでお尻拭き買ったの。5.95。あ、結構安くなってるね。安くなってるね。でもうちらの方が安い。やっぱきつい拭きしか安いんだな。ね。これがラージサイズの。かわいい。クジラさん、クラゲとクジラ、うん、これかわいいね。これでこうやって包むんだ、おくるみね。うん。でこう包まなくていいようになってるのがこの辺でしょ、あ、チャックでね。いい、めちゃめちゃこれ買った方がいいっていう意見が多い。あ、でも物によってはそのバンブー素材とかこの涼しい素材じゃなかったらさ、103とかで。あ、ほんとだ。オリジナルとバンブーがあるの。アデライト。バンブーの方が多分、うん、そうだね。あ、なるほど。通気性があるとかだろうね。ここに温度が書いてあるんだ。うん。3000もすんだね。ちょっと高いから考えよう、これは。うん。生まれてから。買っちゃおっか。結構いいよね。うん。これ。クリーン。ガチにガチめに悩んでちょっと時間かかりましたけど、ベッドセット、これが2つシートとシャートとか、シートでいいか、シート、うん、でブランケットが1つガーゼっぽいやつと、あとジャージのブランケットだね。2種類ブランケット入って、ブランケット入って4つで130いくらってたね。うん、こう160から 20% オフの、 20% オフってことだね。これを買いましょう。おもちゃも結構安くなってる。50% オフとかばっかり。え、なにここ閉店セールとかじゃないよね。すごいね。全部安くなってる。マレーシアならでは。これね。水着も充実してる。どこのお家にもプールがあるからね。で、うちらとか、あ、ここ全部水着いるよ。水着。マジか。あ、これ白だ。これも白だけどね。あ、でもグラスだね、これ。あ、これグラスなの。あ、たグラスだから高い。うん。これも白だけど、ちっちゃいのしかないね。あ、ミッキーとプーさんもある。スヌーピーはないな。これ一応白だよ。これいいね。うん。240。
はい、もうかれこれ30分ぐらい悩んでます。なんか日本のサイト哺乳瓶の選び方見たらガラスかプラスチックかとかしかなかったんだけど、あとサイズね、うん、なんか値段が全然違ってなんでだろうと思ってみたら素材がいっぱいあってもうわけわかんなくなってプラスチック、ね、30分ぐらい悩んでるね。一つが一番あの安いのが PP ボトル、うん、これが多分一番安いやつ、ポリプロピレン。この辺も PP ボトルだね。うん、P が多分一番お手頃価格なんですね。これが多分一番いいやつだね、 PPSU ボトル。あ、本当だ、うん、なんかゴールドで高級っぽいもん。そうね、ちょっとあのボトルのカラーもより透明だもんね。あ、本当だ、なんかプラスチックのこう、うん、曇ってる感じじゃなくて、うん、ちょっと見た目がちょっとガラスっぽく見える。本当だね。うん、そうね、ちょっとサイズ違うけど、もう硬いんだろうね、触り心地も想定するに。軽くて硬い、うん、ちょっと難しいんだろう。多分イオンの方がいっぱいある種類。一回見てからでいいか。ちょっとイオン一回見てから考えます。あー、なるほどね。哺乳瓶見に来ました。よくわかります。わかりやすいね。わかりやすい、さすがイオン。これハイリデュラブルなんだ、 PPSU がやっぱり。何これ。まあ丈夫ですってことよ。丈夫でも、で TS とはあれだね、あの UV 消毒に対しての耐性が高いと。あ、 UV で分解されないってことだね。ああ、この国これがよくあるからってことね。うん、なるほど。あれ乳がグラス、グラスが一番ロングラスティングずっと使えますみたいな感じで書いてあるし。なるほど。あ、でここが PP で、 PP です、ライト&ウェイト、ライトウェイト。あー、軽いんだ。うわ、もうすっごい分かりやすいそれだけのことでした、ね。なるほどね。 PPSU が多分一番あれだね、なんていうか良さそうだね、うん、合うね、うちらには、うんうん、多分 UV の UV しないしね、うん、消毒なんて買わないし戻ってきます。イオンで頭の中を整理してで買います。こっちの方が安いんで。安いね、全然半額ぐらい。いや、半額とはいかんか。うん、まず安いね。 20% オフセール中だから。でも事前の調査ではイオンの方が安かったんだから。ああ、なるほどね。そう、ただ今日が特別な時に来たんだね。ラッキーだったからって感じ。ラッキーパンチだね。あ、白いのないか。そうだよ、本当だ、興味あるじゃん。何が変わるけど、大きな白いのあった、白くなかった。これがね、全部白くない。52、70、70だった。これ30個だもんね。ね、いや、買っちゃう。黄色で可愛いっちゃ可愛い、見えてきたよ。ここやっぱさ、ほらしっかりしてるよね。ピンクちょっとね、ちょっと気つぶからすごく見えるからね。こっちにしましょう。はい、どうせ多分サイズもこう上げていかなきゃいけないから。あ、そう、うんうん、普通のノーマルソフトタッチの。すげえ、どうせ使うんだったら買っちゃいたいぐらい安いね。 PP ボトル、なんてお得な日に来たんだ。これも買おうかな、ガーゼ。まあ、1個ぐらい大きいのあってもいいかもしれないしね。うん、大きい方が使い勝手がいいかもしれない。うんうん、いや、これ結構使うってよく聞くから。うん、多めの6個入り買います。そう、これを買おうかなって感じ。買っといてもいいよな、どうせ買うしな。買っちゃう、めんどくさいしね。うん、いいんじゃない、買えば多分安いよ。うん、これ買っちゃいます。うん、40% オフだからね。ちょっと暑そうだけど、まあ色も好みだし。うん、これ買おうかな。なんか日本製の方がいいらしいけどな、どうしようかな。いいじゃない、別に。16リンギ 40% オフだ、うん、安い安い、買っちゃいます、買っちゃいます。あとはパッド50、80、どんくらい使うのか想像もつかんな。ねえ、でも使わない人は本当に使わないから。あの、それも個性じゃない。そうそう、人によって違うのね。人によって違うから。え、こうやってつけてさ、くっつくの。くっつく、くっつきゃせんやろ。23リンギ、15リンギ、そんな変わらん。そんな変わらん。もうじゃあピジョンにしとくか。安心のピジョンにしておきましょうか。安心のピジョンThank you.
100リンギぐらいディスカウントされたね。そんなに安くなるのかなっていうぐらい安くなってた。ラッキー。何じゃ。はい。最後はイオンです。イオンはね、品揃えが豊富。もう日本製品だろうとローカルだろうといっぱいあるから。とにかく広い。たださっきのマザーケアよりはちょっとカラフルでポップな感じ。そうだね。が多いかな。あ、同じの売ってる。30リンギ。買うのはこれですね。ニップルケアクリームです。それあっちに売ってなかったから。売ってないんです。へえ。見ましたさっき。これはね必須アイテムらしいんで。でもこういう大容量系とかもね。そうだね、この辺結構大容量系が売ってて、哺乳瓶洗いいっぱいあるじゃん、みんな別にしてるんだよ、うん、大人と。気分の問題だよね。気分だよな。ユースデリああ、レシーレンボこれ 6.5 リンギ。それでもいい、ダイソーの方が安い。ダイソーで買えますか。うん、じゃあこれはダイソーで。ビジョンのこれ、ああすごいいっぱいあるね。ああフォーミングある、ほらほら、これこれ、こう泡がね、こっちの国は泡のやつが全然なくてね。いいじゃないですか。いや、これもうめっちゃ探したの、はい、めっちゃ探したの。じゃあもう買えばいいと思う。ほら、見て、もうリキッドタイプしかないでしょ。そう。それでかつ泡タイプを私は探してやっと見つけた。これのね、この黒をね、知ってほしい。ジェントルアイズだよ。目に優しいんだよ。Okay. 目に入れても痛くないらしいからね。それは大事だね。赤ちゃんの頭を洗ったら確実に目に入るからね。あとミルキーローションかウォータージェルか悩んでて。まあ乾燥する国じゃないからウォータージェルの方がいいんじゃない。そうだ、ウォータージェルの方が軽いらしい。さらっとした。あ、ここに書いてあるね、ライトテクスチャー。ミルキーローションの方が保湿しっかりしてくれる。24時間保湿者。うん。両方買ったかい？まあいいけど別に。そんくらい使うやろ。ずっと塗るよ多分。うんうんうん。両方買っとこう、これ。ミニボトルでね、まず。あ、ランドリーや、ランドリー。ランドリーはいい、もう絶対一緒に洗うから。いや絶対最初は別にした方がいい。12リンギは、このタイプもディタージェントパウダー、パウダータイプ。なんか72が50になってるって見たら安いけどね。ね、これはこの相当使うと思う、韓国メーカーの B&B。 これがランドリーの1.5 で45リンギ。ああ、ちょっとやっぱ高いね。コスパ的に言うとこれがね、ピジョンだと、ピジョン信者になりつつあるよ。ピジョンばっかり買ってる。それ12リンギだね。500で12リンギだよ。これが一番安いじゃん。本当だね。詰め替えだと10リンギだよ。ピジョンでいいじゃん。ピジョンでいいじゃん。ピジョン信者だよ、もう俺も。見事イオンではピジョンしか買ってない。ピジョン信者。いや、コスパがいいからね。そうね。しかもほら、日本人が欲しいものを日本製品だからね。日本人が欲しいものが売ってる。前戻ってきました。はい。ちょっとイオンとね
マザーケアで比べてやっぱり欲しいものがあったので、ハッピーキッド、これじゃなかったっけ。あ、そうだ、 L と XL しかないって話。あ、やべえじゃん。ちょ、 M と L があります。あ、ほんとだ。 13.5 変わらない値段。うん、これ買います。あった、日本だとコンビっていうメーカーの爪ヤスリ、うん、が人気だね。あ、これが大人用なんだ。うん、またコンビと一緒だね。同じみたいよね。うん、あ、痛くないね。次は地下のグローサリーストアのイオンに行ってきます。おむつとかの品揃えはそっちの方がいいので、こっちでおむつ買って今日のお買い物はおしまいです。あー、一日大変だった。メリーズね、スーパーセール、メリーズ59ね、90パックもいるかっていう話ですけど。おう、天気。お、なんかあった、フリーギフトらしい。まあ一応いいですね、どっか。バレーベース、バレーベース、開ける、ライスボール、ライスボール、OK。 あ、かわいい、ついてるらしい。しかも結構、あ、こらってない。虎柄だね、虎年だけど。マミーポコでもいいじゃんと思うけど。あ、でも値段一緒なんだよ。あ、値段一緒だね。なんてこった、90個一緒だね。一緒だね。見てごらん、マミーポコのアンチモスキート。ここ一列もマミーポコだから人気なんだよ。マミーポコの力すげえな。おはわ、でもやっぱイオンだからかわかんないけど、半分以上はマミーポコとメリーズでいっぱい。でも3分の1はマミーポコだった。マミーポコだったね。マミーポコすごいよ、すごい人気です。今日は一旦買い物はこちらで終了です。はい。